博多駅にほど近い場所で事件が起きました。ブルーシートの奥には捜査員が鑑識活動を当たっています。今月16日 JR 博多駅前で起きた事件。中川市の会社員川野美希さんが男に刃物で胸など十数箇所を刺され殺害されました。事件の2日後に逮捕されたのが川野さんの元交際相手寺内進容疑者です。復縁を求めたが叶わなかったので刺した。川野さんは去年10月寺内容疑者に別れようと言っても聞かないと警察に相談。その後付きまとい行為がエスカレートしたため警察は去年11月寺内容疑者にストーカー規制法に基づく禁止命令を出していました。しかし命令から51日後事件は起きてしまいました。どこまでも追いかけてやる。もう十数年経ってるけれども今でもその言葉、本当にどこまでも追いかける。こう自身のストーカー被害の恐怖を語るのは九州に住む鈴木さんです。鈴木さんは元夫から激しい DV 被害を受けていました。別居をして離婚を望んだものの元夫は協議に応じず執拗なストーカー行為を続けたといいます。もう毎日恐怖心ですよね。なんかわからないけどいるんですよ。どうやって調べるのかがわからない。鈴木さんは警察や行政の勧めに従い2人の子供を連れて一時保護施設シェルターへ避難しました。その2週間のうちに遠くに逃げる方法を役所の方が取ってくれたり、シェルターの弁護士の方が取ってくれたりとかするので、その後鈴木さんは住む場所を変えて新たな生活を始めました。しかし十数年が経った今もいつ元夫が現れるかと恐怖に苛まれているといいます。日々怖い思いしながら、ほんと疲れちゃった。今月16日博多駅前で元交際相手の寺内進容疑者に殺害された川野美希さん。事件直前付近の防犯カメラには川野さんと寺内容疑者が2人で歩いている様子が映っていました。この映像について鈴木さんは被害者の心理状況として危険を感じていても逃げることは難しいと言います。目の前に現れた時はもう逃げようがない。そしてもう相手の怖さを知っているのでどうしていいかわからない。なのでずっと歩き続ける。そして今回の事件は川野さんの誕生日の2日前に起きました。鈴木さんはストーカーに見られるある特徴を指摘します。そういう方たちってその何かイベントごとに近寄る光景もすごくあってですね、一番その時が感情的にこう過ごした時のことを思い出しやすい。例えばお祝いした誕生日だったりとか付き合った日とか何かそういうイベントごとに近づきやすいっていうのも、ものすごく事件前、警察は寺内容疑者に対して禁止命令を出した後、川野さんの自宅周辺を重点的にパトロールし、
電話で経過確認をする対応を取っていました。事件は未然に防げなかったのか。専門家は被害者側だけではなくストーカー側へのアプローチが重要だと指摘します。禁止命令出た後、警察官が相手方に様子を監視したり、まあ、様子を聞きに行ったりするってことが堂々とできるっていう法律ではどうもないねと。警察は本当に被害者をよくパトロールしてくれるし、被害者の様子を見に行ってくれたり連絡をくれたりするんですが、被害者としては加害者の方を見張ってほしいし、加害者の様子も知りたいし、やっぱり警戒心を加害者に持たせてほしいというような気持ちもあるので、その辺は議論してほしいかなと思うところですよね。